できる前行った方がいい。そこの張り出しでこう来るから。結構そこの方でかかったんじゃないですかあれ。そこでなんかスローみたいな感じだったから。なんか来ましたね。お、来た。あ、張り付いた。くっついちゃった。なんか来たけど潜っちゃいましたね。いや出ない。いるのか。どうなんだ。動かんな。で出すよ。ばっかり。ああ、でもまあ走んないからもうこれ。いや、泥口がいる。大きい煽ったんだけど泥口が緩くて。ああいうと自分の釣りがされてて、ああ寝ていいよ。かかった。あ、じゃあのか。ついてんだけどな。出てこないですね。あー出ましたよ。いやーちっちゃいですよ。なんだろう、思いだけ知り合いた。おお、こりゃ抜いちゃおう。持って帰るかこれ。洗いそうだ。あ、逆いいっす。逆いいっすか。持ってるこれ。いいとこかかった。畑ですね。うん。また大きい畑、そんなくらいの。
時は肌洗いそうだ。まだまだ年に入って大変だったよこれ。